ネル。はい、こんにちは。今日はじゃあ甘い石公園の第1回キッチンカーグランプリにやってきました。どうじゃん、すごい美味しそうなのがいっぱいありますね。わー、これはなんか2週に分かれて開催するみたいですね。そうです。そうちゃん見て、これかわいいやつあるよ。そうちゃんもやってみようかね。やってみよう。そうです。はい、とるちゃんすごいね。じゃあキッチンカーがすごい並んでますよ。たくさん。楽しそうだね。なんか美味しい匂いがするね、トル。それからそれから、トルテチャンネル。じゃあトルちゃん、お肉のいい匂いするんじゃない？飛騨牛を頼みました。ママはこんな感じです。美味しそう。じゃあまずは串からいきたいと思います。うん、柔らかい。おいしい。味付いてるから食べれないね、トロちゃんね。おいしいです。続きまして、こちらの炙り寿司をちょっと食べたいと思います。お口でいこうかな。おいしい。柔らかいし、すっごい味があります、お肉の。おいしい。飛騨牛最高とる。はい、じゃあトルちゃんにチュルビをあげたいと思います。わー、パク。トルちゃん久しぶりのチュルビやね。うわー、お肉食べれんかったからチュルビが嬉しそうです。くるくる。よかったね、チュルビね。それからそれから、トルテチャンネル。クレープがめっちゃ人気ですね。もう終了しましたね、クレープは。すごい。いやー、すごい。伊佐世保バーガーだ。バーガーがめっちゃ食べたかったのに、なんとバーガー売り切れております。残念。これはもう明日もう一回リベンジに来るしかないですね、トルちゃん。トルちゃん、明日もう一回来る？バーバーが佐世保バーガー食べたいって言ってるよ。はい、こっちにもいろんなお店がいっぱいありますね、トルちゃん。楽しいね。あー、ケバブ？タコス？すごい。パスタ？いろいろありますよ、向こうまで。すごいね。ここのお店もすごい並んでる。すごい。ああ、パンケーキサンド。すごい。ふわふわのパンケーキがサンドしてるんだ。なんかハンバーガーみたいなやつもあるね。ああ、ポテトも売ってます。興味あるね。チャンネル登録。
ない？ミシェントール。わあ、食べちゃダメよ。カップも食べれるんだって、トール。ああ、グマちゃんの絵描いてくれたよ、トールちゃん。トールは何並んでる？まだパンケーキ並んでたん、トールちゃん。あ、トール。ベーコンで買うか。出たな。ベーコンとイチゴですね。はい、トルちゃんゲットしました。寒いからこれはお家に帰って食べましょうね。トルは食べれないけどね。明日も佐世保バーガーをゲットしに来れるかな。それからそれからトルテチャンネル。はい、2日目も雨の中やってきました。この佐世保バーガーを求めてやってきたんですけど、今日も売り切れということです。だからあちらの高槻バーガーを買いに行こうと思います。ちょっとね、佐世保バーガーは残念だったんですけど、こちらの高槻バーガーをゲットすることができました。すごい雨だからね、今日は。はい、こんな感じで、はい、バーガーグランプリ1位受賞ということですね。すごいですね。かわいいお店です。はい、こちらのぶっかけネギだし醤油も買って帰ることにしました。九条ネギ美味しいですよね。はい、豆腐たこ焼き美味しそう。はい、そしたらママもネギたこ焼きを食べてみたいと思います。いいでしょう。わー、食べちゃダメよ、トルちゃん。あーむ。なんかソースと違ってすごい美味しい。なんだろう、出汁がすごいですね。うんうんうん、ネギと出汁が合います。一味もかかってるんで、ほんとなんか強風って感じですね。それからそれからトルテチャンネル。はい、じゃあ今日も雨の中だけど楽しかったね、トルちゃん。さあ帰って高槻バーガーでも食べようか。じゃあね、バイバーイ。